帰りなさいませ、ご主人様。ご主人様、当店ご利用初めてでしょうか。当店では、さまざまなタイプの女の子、クーデレ、ツンデレといったようなさまざまなお客様に合わせた、好みに合わせた女の子をご用意しております。ですが本日、私、バイト初日の私がワンオペのため、できる限り一人で演じさせております。大変申し訳ございません。バイト初日なので、温かく見てください。ではまず幼なじみタイプで接客させていただきます。で、注文何するの？オムライスとパンケーキのセットで、飲み物は？お前普通やな。お前男性と大した職業でもないんでしょ。お医者さんですか？ツンデレ参ります。いいですね、お医者さんって。あ、別にお金持ってそうとか思ってないんだから。あ、はい。あ、特別ですよ。チュン、かわいくてごめん。オムライス取ってきます。お待たせしました、オムライスとコーヒーでございます。あ、お絵かきですね。何か聞いたらよろしいでしょうか。あ、ハートマークでかしこまりました。できました、写真棒です。あ、いけない、リアルなハート描いちゃった。ドジっ子なんだから。あ、おまじないですか。やったことないけどやってみます。見るまでポーン。絶対これじゃないと思う。あ、コーヒーにラテアート、かしこまりました。私の敵は私です。ファイト。あ、パンケーキですね、はい、お待たせしました、パンケーキです。あ、お客さん、そろそろ眠くなってきました。あ、さっきコーヒーの方にお薬の方をサービスさせていただきました。お医者さんなんですよね。知ってましたよ。私は5年前あなたの執刀ミスにより兄を失いました。この言葉、メイドの土産です。にゃん、ありがとうございました。